この動画はパート3だぜ。天才ギャンブラー、嘘食い。世界を牛耳る裏組織のボス、ラロ。空気をかけた水中戦、エアポーカー。現在3回戦が終わったところ。そこで判明する驚愕の事実。どのようなプロセスで役が作られていたのか。伝説のポーカージャンキー、フクロウ。記憶を操る超人、ハル。勝負の裏で行われていた第2のエアポーカーとは。法則の謎がついに解き明かされる。エアポーカー解明編、開幕。嘘食いに登場するギャンブル解説シリーズ。今回も、前回に引き続きエアポーカーを解説するわ。前回は、全5回戦のうちの3回戦までだったな。数字をポーカーの役に変換していることは判明したけど、どうやって変換しているのかが謎のままだったぜ。今回は、その謎の正体に迫っていくわ。勝負の裏で何が起きていたのか。勝負開始前まで時を戻して解説をしていくわ。法則の真相を説明する前に、エアポーカーのルールをおさらいするわ。空気をかけたポーカー、エアポーカー。勝負は全5回戦で争い、最終的にたくさんの酸素、通称、エア、を持っていた方の勝ち。手札は、数字の書かれたカードが5枚ずつ。カードに書かれた数字、1対1での勝負を行うわ。この数字をとある、法則、で変換して、カードの勝敗が決定するという流れよ。カードの勝敗を予想して、エアをかけるんだったよな。法則、がどんなものかは、前回までで明らかになっていたな。その通りよ。その、法則、とは、カードに書かれた数字は、ポーカーの役の合計数、よ。この法則をもとに、数字の強弱を予想しながら戦う。というのが、前回までで説明したエアポーカーのルールよ。数字を役に変換する、というのが重要だな。でも、ここである疑問が生まれるわ。それは、誰がどのようなプロセスで数字から役に変換しているの？よ。確か、一つの数字からいろんなパターンの役が考えられるんだよな。でもゲームの進行として、プレイヤーが選択するのは数字のみ。ゲームとして成り立たせるためには、誰かがその数字から作る役を選択しているはず。ということだな。実は、嘘食い VS ラロの勝負の裏で、同時進行で別の勝負が行われていたわ。その勝負の中で、数字から役への変換が行われていたというわけね。それを踏まえた上で、エアポーカーのルール全体を説明するわ。いよいよ、エアポーカーの全容がわかるんだな。トランプを使用しないポーカー、エアポーカー。1階の水槽エリア、2階の拷問エリアが連動しながら進行するゲーム。メインの勝負は1階の、嘘食い VS ラロ。2階のハルとフクロウは、1階のゲームの協力者として参加する。この協力者の役割は、1階で選択された数字をポーカーの役に変換することよ。実はそれぞれの仲間が、数字を役に変換していたんだな。ずっと2階にいたとは驚きだぜ。ゲームの概要はこんな感じね。じゃあここからは、ゲームの流れを追いながら説明していくわ。ゲーム開始前、まず1回で10枚のカードが5枚ずつ配られるわ。なお手札は、カードの持ち主にしか見えないようにするわ。2階の協力者には、手札の内容が伝わらないということだな。ゲーム開始。まず1回で、それぞれの数字が選択される。この選択された数字は、2階にいる協力者に伝えられるわ。数字を伝えられた2階の協力者は、その数を合計値とするポーカーの役を作成する。制限時間を100秒として作成し、完成した役の強さで勝敗を決定する。というのがゲームの流れよ。これを1回戦として、合計5回戦やるってことだよな。ゲームの流れは大体わかったぜ。役を作成する時の注意点を付け加えると、まず、一度選択したカードは2度選択できないわ。そして、実物のトランプなしでゲームを行わなければならないわ。この条件のもと、より強い役を作成した方の勝利となるわ。再度同じカードを使用しないように、今まで使用したカードを記憶しながら役を作成するということだな。これって、1回では3回戦開始時にようやく判明したルールだよな。2回の協力者は、初めから法則が分かっている状態で戦うんだな。その通りよ。そのあたりは、1回と2回の違う点の一つね。違う点といえば、そういえば、2回では何をかけて戦うんだ？ 1 階の水槽エリアでは、酸素をかけて戦っていたよな。だったら2階の拷問エリアでは、負けたら拷問を受けるとかなのかな？鋭いわね。その通りよ。
じゃあここからは、2回で負けたプレイヤーが受けるペナルティについて説明していくわ。エアポーカーでは、1回で提示された数字をもとに、より強い役を作成できなかった方が敗北となるわ。より強い役を作れなかった協力者は、ペナルティとして、死の疑似体験、死痛、を受けることになるわ。負けたら、死を疑似体験するのか。めちゃくちゃ重いペナルティだな。その通りね。でも、こんなに重いペナルティを設定しているのには、ちゃんと理由があるわ。それは、協力者には全力で戦ってもらう必要があるから、よ。このゲームは、数字を役に変換することで勝敗が決定するわ。だから、数字を役に変換してくれる協力者の存在がなくてはならないわ。逆を言うと、協力者が役の変換を放棄してしまうと、エアポーカーがゲームとして成り立たなくなってしまうわ。そのため、協力者がわざと負けないよう、二度と負けたくない、と思わせるほどのペナルティを執行する必要がある。ということね。ゲームの肝である協力者がサボらないよう、負けた時に重めのペナルティを設定しているということだな。そういうことよ。そんなペナルティとして、死痛がうってつけだったということね。そういえば、ペナルティの、死痛、って具体的に何のことなんだ？死ぬ時の痛みを疑似体験できるってことだよな。そうよ。でも大変なことに、ゲームは5回戦もあるのよね。毎回死ぬほどの痛みを体に与えることはとてもできないわ。そこで特殊な拷問器具を使い、脳に直接、痛み、を流し込む方法を採用することとなったわ。脳に直接か。近代的な拷問器具だな。その拷問器具の名は、魔女の痛み、ビッチペイン。ビッチペインは、身体的外傷を与えることなく、5種類の死の痛みを感じさせることができるわ。どれも恐ろしそうな痛みだな。これを食らいたくないプレイヤーたちは、全力で役の変換をすることになるわ。つまり、戦術的にわざと負ける、ということができなくなるわ。2回の協力者は、ただひたすら最高役を作成し続けるしかないってことだな。メインの攻防はあくまで1回ってことか。そういうことよ。ということで、1回の戦いの裏で行われていた、第2のエアポーカー、を1回戦から順に紹介していくわ。エアポーカーは、1回と2回が連動した勝負よ。前回までで、1回の3回戦終了時点まで紹介したわ。ということで今回は、2回での1回戦から3回戦を紹介していくわ。3回戦終了時点から、遡ること数時間。嘘食いとラロが接敵し、勝負が開始されようとしていた。時を同じくして、嘘食いの協力者、ハル、とラロの協力者、フクロウ、も別の場所で接敵していた。相対する2組のプレイヤー。この状況を鑑みて、ゲームを取り仕切る立会人から、フクロウ、ハルに対してある提案がされた。2対2で行われる勝負はいかがでしょうか。立会人が提案したのは、嘘食い VS ラロを主軸とし、ハルとフクロウがそれをサポートするゲームであった。ゲームの名は、実物のトランプなしで行うポーカー、エアポーカー。ハルとフクロウは、1回で選択された数字をポーカーの役へと秘密裏に変換する、協力者、として、2回でゲームに参加することとなった。1回戦開始。1回では、ラロ、15、嘘食い、36、が選ばれた。この情報は、2回にいるお互いの協力者だけに伝えられる。つまりお互いに提示された数は、フクロウ、15、ハル、36。両者はここから100秒間で、数字を5枚のポーカーの役に変換しなければならない。ここでの戦略としては、最高役を作成する、カードを温存する、の2つが考えられる。最高役を作成する、は、ペナルティを食らいたくないプレイヤーにとっては選択したい手である。カードを温存する、は、今まで使用したカードは選択できないというルールがあるために考えられる戦略である。2回戦以降で確実に勝てる確信があるなら、2回戦以降で使用するカードを温存しておくことも有効な手である。しかしこの時、ハルとフクロウは互いにどの数が選ばれたのかはわからない。さらに、1回のプレイヤーが持つ手札は公開されていないため、この先選ばれる数もわからない。温存しても、相手に先に使われてしまうかもしれない。そして、どのカードを温存すれば良いのかわからない。これらの理由から、カードを温存する、という戦略を取るのは難しい。そこで両者は、最高役を作成する、という戦略を取ることとなった。天才的な頭脳を持つ両者は、一瞬で役を作成する。両者が作成した役は、ハル、8の4カード、フクロウ、ストレートフラッシュ。ストレートフラッシュ、は、8の4カード、より強い役である。つまり、1回戦の勝者は、フクロウ。
敗北した春は、八つ咲きの指数を与えられることとなった。八つ咲き。古来より実際に行われてきた、超グロテスクな刑罰の一つ。両手両足を異なる方向に引っ張ることで、肉体を引き裂いてしまうんだ。ビッチペインでは、実際に手足をもぎ取るような、最高にリアルな痛みを与えてくれるぞ。1回戦終了。春は、手足がなくなったと錯覚するほどの痛みを体感することとなった。痛みで意識が朦朧とする中、ゲームは進行していく。2回戦開始。1回で選択されたカードは、嘘食い、39、ラロ、8。つまり選ばれた数字は、春、39、フクロウ、8。2回戦時点ではまだカードの残数が多いため、比較的簡単に役を作成することができる。両者が作成した役は、春、9の4カード、フクロウ、フルハウス。4カードの方が、フルハウス、より強い役である。そのため、2回戦の勝者は、春となった。敗北したフクロウには、火炙りの指数が執行された。火炙り。人間が感じる最大級の痛みの一つ、やけど。やけどによってむき出しになった痛覚神経は、極に激痛にさらされることになってしまうんだ。ビッチペインでは、痛みによる意識喪失をさせることなく、歯茎に歯が練り込むほどの痛みを与え続けることができるぞ。2回戦を終えて、両者とも死痛を経験することとなった。文字通り死にそうなほどの痛みにより、遮断される両者の思考。そして、今まで使用された20枚ものカードの把握。ゲーム中盤に差し掛かり、ゲームの難易度がさらに上がることとなった。3回戦開始。それぞれ選ばれた数は、春、45、フクロウ、47。難易度が上がった3回戦では、より一層、ミスに気をつける必要がある。45は本来であればストレートフラッシュが作成可能である。しかし、ストレートフラッシュに必要なカードはすでに使用済みのため、もう作成することはできない。そのため春は、ストレートフラッシュの次に強い役を作成しなければならない。対して、47は、ロイヤルストレートフラッシュが作成可能である。しかし、未使用の A は残り1枚となっている。そのためフクロウは、未使用の A を正しく選択しなければならない。このように、難易度が上がっている3回戦であるが、両者は、ミスを華麗にスルー。即座に正しい役を作成した。両者が作成した役は、春、J の4カード、フクロウ、ロイヤルストレートフラッシュ。ロイヤルストレートフラッシュは、J の4カード、より強い役である。つまり、3回戦の勝者は、フクロウ。敗北した春には、串刺しの指数が与えられることとなった。ミュージックスタート。串刺し。世界各地で行われる、ポピュラーで残酷な刑罰。かの有名な、アイアンメイデンも、この刑罰の一種だ。全身を串刺しにするという、痛々しいぶっ飛んだ見た目をしてるせいで、刑罰、拷問、ショー、儀式。様々な方面で活躍してるぜ。ビッチペインでは、体中穴だらけになった気持ちを味わうことができるぞ。3回戦が終了。このタイミングで、今まで隠されていた2回の存在が周知されることとなった。これにより法則が完全に解明され、エアポーカーの全容がやっとわかるようになってきた。ゲームはいよいよ最終局面。法則が完全に解明されたことにより、両者はどのような戦略を取っていくのか。ということで今回は以上よ。次回は、1回と2回の4回戦、5回戦を解説する予定よ。さして待て。